おはようございます。ドライトニュースの時間です。 Java 版マインクラフトバージョン 1.17.1 の正式アップデートがありましたので紹介いたします。今回のアップデートは洞窟と崖のアップデートに変更点が加えられました。より良くなっているかと思います。それでは早速紹介いたします。まずはレアなウーパールーパーの青色が繁殖でのみ出現するようになりました。今までは自然スポーンなどでも出現していましたが、今回から繁殖することで青色に突然変異で生まれるようです。繁殖のみの出現となりましたが、繁殖させれば生まれるということが分かって良かったかと思います。青色を出現させる方法が分かって良かったですね。続いてのニュースです。悲鳴を上げないヤギ同士で繁殖しても稀に悲鳴を上げるヤギが誕生することがあるようです。こちらも突然変異なのでしょう。今回は繁殖関係で大きな変更がありました。繁殖させるのが楽しみですね。さらにヤギのステータス効果でヤギがジャンプまたは突っ込んでいる時にも適用されるようになりました。続いてのニュースです。ドラウンドが落とす銅のインゴットのドロップ率が変わります。以前までは 11% でしたが 2% 上がり 13% に上がりました。銅はたくさん欲しいですからね。 2% でも上がって欲しいですね。続いてのニュースです。大釜に粉雪が溜まる時のスピードが以前の2倍の速さで溜まるようになりました。しかしそれでもかなりゆっくりだそうです。統合版くらい早く溜まってもいいんですけどね。続いてのニュースです。ゾンビ、ゾンビピグリン、ハスク、ドラウンドのゾンビ系が輝くイカスミを拾わなくなりました。明るすぎて拾えないのでしょうか。触ると日照ダメージが入るのかな。それでは洞窟と崖に関する修正内容を一気に紹介いたします。はい、まずはピストンとディスペンサーを使って粉雪でゴーストブロックを作れてしまう問題を修正しました。そしてアイテムコマンドを使ってゴーストアイテムを作れる問題も修正しました。続いて崩壊石が他のブロックに比べてブロック音が静かすぎる問題の修正や、クリエイティブモードで取得したウーパールーパー熱帯魚のバケツが1種類のウーパールーパーと熱帯魚のみをスポーンする問題も修正し、捕獲されたウーパールーパーが絶えず水を残そうとする問題も修正しました。ウーパールーパーに関する問題の修正で、名前が付けられリードに繋いでるにもかかわらずなぜかウーパールーパーがデスポーンしていた問題も修正しました。しかしウーパールーパーが地上でもものすごい速いですが、これはバグなのでしょうか。強化や弱体化のポーション、カスタムで攻撃ダメージを変更したヤギに対してダメージを変更しなかった問題を修正。ヤギのジャンプがジャンプブースト効果の影響を受けない問題、ヤギがエンティティを耐えたりするときに保持されているアイテムのダメージに影響を受けなかった問題も修正しました。そして垂れ根のドロップアイテムが大きく見える問題も修正し、背の高い階層に小さなドリップリーフを使用しても置かれずになぜか小さなドリップリーフが消費する問題も修正しました。以上現場からでした。最後のニュースはこちら、マイクラトピックス。こちらのニュースはちょっとした変更点やバグ修正など細かい情報を Google 先生で翻訳した通りに紹介するコーナーです。それでは紹介していきましょう。名前付きのモブの死亡がログに記録されるようになりました。 DNS ベースのリダイレクトの場合、クライアントは実際に接続に使用されたホスト名を送信します。これによりバージョン 1.17 より前の動作が復元されます。レンダリングの距離が4未満の場合、太陽、月、雲が表示されない問題を修正しました。エンチャントはショーとして保存されますが整数値としてロードされ機能する問題を修正しました。トルコリラ記号がゲーム内で変に表示される問題を修正しました。U+00B7 の重複テキストマッピング問題を修正しました。マインクラフトのフォントで U+1FEC が間違っている問題を修正しました。ロードされたチャンクはプレイヤーが頭を少し動かすまでレンダリングされないことがある問題を修正しました。ライトチケットのリリースが早すぎる問題を修正しました。
原木が溶岩プールの近くの石に置き換えることがある問題を修正しました。エメラルド鉱石が頻繁に生成される問題を修正しました。ウィザーがポーション効果の影響を受けてしまう問題を修正しました。ワールドジェネレーションのデータパックはゲームをクラッシュまたはソフトロックする可能性がある問題を修正しました。サーバー上に存在しないプレイヤーの頭を配置するときのラグ問題を修正しました。ルートシステム機能設定のコーデックが間違ったフィールドを使用している問題を修正しました。オーバーワールドの化石が常に岩盤レベルで生成される問題を修正しました。ワールド変換後にエンドポータルテクスチャーが引き伸ばされて表示される問題を修正しました。ラピスラズリ鉱石の精錬及び葉っぱレシピのグループの綴りが間違っている問題を修正しました。前のレルムを削除した直後にレルムを作成編集しようとするとクライアントがクラッシュする問題を修正しました。プレイヤーがサーバーからログアウトするとエンダーパールがデスポーンする問題を修正しました。投げられたエンダーパールは出口エンドポータルに入ると消える問題を修正しました。ランダムセレクターのデフォルト機能が見つからない場合の Java ラングヌルポインターエクセプション問題を修正しました。流れる水の中を歩こうとすると、プレイヤーは常に水泳から通常モードに切り替わる問題を修正しました。ゲーム開始時にサーバーパラメータを指定すると、ゲームがクラッシュする問題を修正しました。ピグリンはプレイヤーが壁を越えて保護されたブロックを壊すのを聞くことができなくなる問題を修正しました。ダイヤモンド鉱石の分布がバージョン 1.16.5 とバージョン 1.17 の間で変更された問題を修正しました。ピグリンとピグリンブルートは壁の後ろでそれらを一つを攻撃した後、他のピグリンを呼び出せなくなる問題を修正しました。村人が取引のために持っているアイテムを倒すことで盗むことができる問題を修正しました。行商人が仕入れた熱帯魚入りバケツは白いコブだけを出現させる問題を修正しました。デスアタックドライアウト及びデスアタックドライアウトプレイヤーは原文の翻訳文字列を表示する問題を修正しました。以上、Java 版マインクラフトバージョン 1.17.1 のアップデート内容でした。ウーパールーパーやヤギの繁殖に関する大きな変更点や、5ラウンドから銅のインゴットが手に入る確率も上がるなど、洞窟と崖に関する変更や修正が多くありました。今後まだまだ修正があるのでしょうか。特にウーパールーパーが地上でも早い問題は気になりますね。それでは、良い一日を。